ただいま、録画を開始いたしました。はい、今、すみません、途中で録画を開始してしまったんですけど、要するに、ブレイクアウトルームに行ったら、2対1対1の、要するに2人組になるので、連絡先を交換するかどうか、もしするんだったらしてください。で、皆さんも、自由に移動できるはずなので、それと、メールにも書きましたけど、スマホとタブレットだとちょっと移動できないんですね。で、その場合は名前の先頭に移動できないというふうに入れてください。そうすると他の人は皆さんのところに移動してきてくれると思いますんでね。はい。大丈夫なのかな？じゃあみんなパソコンなんですね。はい、素晴らしいです。じゃあ皆さん多分、普通に移動できると思います。あ、今もう一人。村木さんですね。じゃあ村木さんも共同ホストに。はい。はい、これで今全員共同ホストになっています。あ、一人。移動できない人もいらっしゃるんです。あ、じゃあ今、加藤さんも共同ホスト。はい。今のところじゃあ移動できない人は一人だけですね。はい。じゃあ、なるべくこれから移動するときに、吉永さんが一人だけだったら、なるべくそこに皆さん行ってあげてください。吉永さんは自分では移動できないので、よろしくお願いします。はい。それでは、じゃあ、今からブレイクアウトルームを開きます。今18ですから、僕は残っているので17人だとして、じゃあ9部屋つ、あ、6部屋、ごめんなさい、8部屋作ればいいってことですね。はい、8部屋を作りました。あれ、でも2対 3？ ちょっと待ってね。9、あ、9部屋、はい。いや、今1人増えたのか。はい。で、今、じゃあ誰かがまだ候補数になってない人がいる？あ、はいはい。じゃあ、戸田さんを今から候補数にします。はい。これで大丈夫なはずです。はい。それでは、はい。今、矢田さんを候補数にしますね。はい。10部屋でちょうどいい。はい。じゃあ、今から開きますので、連絡先を交換できればしてくださいね。もうちょっと気がないので、とりあえず今開きます。はい。はい。で、終わったらメインルームに戻ってきてください。もう皆さんのアドレスが分かっ、あの連絡先が分かったらメインルームに戻ってきてください。はい。萌奈さん、ちょっと待って。岡野さん、ちょっと待って。はい。岡野さんを今、共同ホストにします。その後で。はい。岡野さん、共同ホストになりました。もう大丈夫です。はい。はいはい。ありがとうございます。はいはい。なおなおさん、大丈夫ですか？あ、今ね、ミュートになってるんで、ちょっと外しますよ。はい、外しました。はい。お願いします。画面出ました？音招声待だすけは聞こえるんです。画面がちょっとどこか行って今探してるところなんですけなるほど、なるほど。パど。ソコン。音声は聞こえて、あ、マックです。大丈夫です。はいはい、すいません。はい。はいはい。じゃあ、ゆっくり、大丈夫ですよ。はい。お、今。大丈夫。あ、大丈夫ですね。はい。なおなさん一人、はいはい。入りました、入りました。失礼しました。はい。中山さん、こんにちは。あれ？中山さん、大丈夫？じゃあ、今ね、中山さんも今、共同ホストにしますよ。はい。じゃあ、中山さん、共同ホストにしました。今ね、じゃあ、一人しかいない。ね。はい。ちょっと待って、ミュート、ミュート。はい。はい。じゃあ、中山さん、やること分かりますか？今日。ミュート、中山さん、ミュート外していい？ちょっと外しますね、今ね。あれ、外れない。あ、中山さん、今、マイクの調子どうだろう。あ、ごめんなさい。あれ、なぜかね、なおなおさんが2人いらっしゃるんですけど。なおなおさん、聞こえます？あ、本当だ、二あ、つ。本当だ、二つ。ですね。どっか一つが、ちょっとハウリングを起こしてますね、どっちかがね。なので。移動のやつ出ました？移動の窓。移動の窓。あ、今、じゃあこあ、のこ画れ、面は見てますか？見えてます。あ、見えてます。じゃあね。ね、時々バグで、バグで。
その招待状が表示されないことがあるので、もし1分ぐらい待っても出てこなかったら、一旦このズームから退出して、もう一回入ってみてください。はい。はい、じゃあ、かけます。いえ、大丈夫ですよ。はい。あ、すみません、中山です。中山さん、はいはい、こんにちは。こんにちは。スマホで入っちゃったので、パソコンから入り直しました。あ、入りました。わかりました。じゃあね、共同ホストにまだなってない。あ、もうなってますね。なってます。はい。じゃあね、一人しかいないところに今送りますので。はい、ありがとうございます。あ、一人しかいないところ。あ、わかった。8、8。はい。8に送ります。はい、ありがとうございます。アサイン8。はい、今送りました、はい。ありがとうございます。はい、お願いします。はい。はい、あ、加藤さん、聞こえますか？はいはい。あ、加藤さん、もう、どうしました？あ、今、一人だけ終わって、ちょっと出てきちゃったんですが。出てきちゃいました。わかりました。じゃあ、すいません。また、どっか別のところ、今、人が少ないところに、じゃあ。あ、お願いします。朝にしちゃっていいですかね。あ、うわ、みんなすぐ動くからね。じゃあ2人のとこ、じゃなくて、移動できない人って誰だっけ？吉永さんが移動できないところだから、じゃあルーム10。はい。あれ、でも今いないぞ。加藤さんって元はどの部屋でした？最初行った8です。8だった。うん。あ、いたいた。はい、じゃあ8から12、OK。はい、どうぞ。今出ましたかね。まだですね。まだ。ね、じゃあね、1分ぐらい経っても出なかったら、時々バグでそういうことがあるので、はい、一旦ズームから出て、もう一回入り直してみてください。わかりました。はいはい。はいはい。なんか4人とか集まってる部屋があるな。まあいいや。出てこないですね。出てこない。あ、なおなおさん移動した。よかった。あ、そうですね。じゃあ一旦出て、もう一回入り直してみてください。はい。はい。はいはい。はい、じゃあもう一回、コーホストに今、はい、しました。じゃあ、移動できない吉永さんのところに、ちょっと行っていただきますね。はい、どうでしょう？出ました？出た。OK、よし、OK。OK。あれ？ OK、OK。小野さん、こんにちは。こんにちは。今、移動しようと思ったら間違えて出てきちゃった感じなんですね。そうですね。すいません。これどうしたらいいんですか？じゃあね、今、人数が少ないところに。はい。あ、じゃあ、10番、はい。移動できない、あれ、どうなんですかね。じゃあ、今、4から10にアサインします。はい、アサインしました。はい、すいません。まだです。そうか。じゃあね、ちょっと待ってて、1分ぐらい待っても出なかったら、一旦退出して、もう一回入り直してみてください。わかりました。はいはい、これ戻らないで移動ってどうやればよかったんですか？ですね、ブレイクアウトルームの中の、はい、リーブブレイクアウトじゃなくて、あ、ブレイクアウトを退出するではなくて、田んぼの田みたいなブレイクアウトのアイコンがあるんですよ。はいはい。はいはい。あ、わかりました。はいはい、あ、今出ました。あ、出た。よかった。行ってきます。はいはい。はい、頑張ってください。あ、村尾さん、こんにちは。大丈夫ですか？今ね、音が、あ、一旦出たんですね。じゃあ、コーホストにしますよ。はい。もう一回コーホストにしました。じゃあ、人数が少ないところに行っていただきたいんですけど、2人の部屋がないですね。あ、いたいた。2人の部屋があった。じゃあ、3番の部屋が2人なので、今3番にアサインしました。はい。どうぞ、お願いします。
なんだ今のと。あ、山本さん、こんにちは。聞こえますか？山本さん、聞こえますか？おあれ、山本さん、聞こえますか？聞こえます。あ、よかったよかった。はいはい。すみません。ちょっと今、間違えて出て行っちゃって。出ちゃった。あ、大丈夫です。いいですよ、はい。はい。じゃあね、今ね、はい、8番の部屋で1人の方がいらっしゃるんで、そこにアサインします。はい、どうぞ。はい、ありがとうございます。はいはい。はい、僕の顔だけ映っててもあんまりかっこよくないので、今だけカメラを消します。あれ、誰か来た？あ、はいはい。あ、伊藤さん、こんにちは。大丈夫ですか？あ、ミュート外していいですかね？ミュート外し、はい、はいはい、あ、はいはい。外しました。もう終わったんですか？タスク。いえ、まだです。全然です。あ、じゃあ戻りますね。わかりました。はいはい。じゃあ今2番にいたんで、じゃあ少ないところに行っていただきたいので、8番、あれ？いなくなっちゃった。伊藤さん、聞こえますか？あれ？行ったの？ほら。OK。わかった。はい。
お、あ、はいはい、もしもし、どうしました？はいはい。はい、あのですね、質問なんですけども、はいはい、チャットで連絡先を送りたいんですが、はい、チャットでその送信先を全員にした場合は、今このミーティングに参加している全員に送ってしまうことになります。あのブレイクアウトだけです。ブレイクアウトで。あ、わかりました。はいはい、ありがとうございます。戻ります、はいはい、あ、すみません、それ戻るときってどうやって戻ってます？あ、もしもし聞こえる？あ、いなかった。悲しかったら、まあいいや。はいはい、もしもし、すいません、先ほど何か、はい、お話をされてるあの、ね、すいません、はいはい、あの、変わる、あの、前は戻れなかったんですけど、一旦出ちゃったら、はい、あの今は、はい、あのブレイクアウトルームを押して自分で移動できるんですか？そのメインのところにということですか？そうそう、今ここメインルームで、メインルームからに一回出ちゃうと、はい、元々いた、はい、そうそうそう、あの戻れなかったんですけど、今は戻れるんでしたっけ？今も戻れますね。あ、分かりました。はい、それでいいです。じゃあそれだけ聞きたかったです。はい、はい、分かりました。はい、はい、はい。じゃあ頑張ってください。はい。はい、ツイッターに書き込み中、ただいま僕はメインルームで待っているだけなんですが、ブレイクアウトルームの一覧を見ていると、皆さんが活発に移動しているのが見えて楽しいです。ツイート。なんかブレイクアウトルームの2が7人も集まっていて、違う話をしていそうな気がする。
3分測って。活発になってきた。また活発になってきました。はい、あと1分44秒。はい、あ、もしもし。はい、山根さん、こんにちは。あ、今ね、ミュートになってます。はい、あ、もしもし、聞こえますか？はい、大丈夫です。今日はすぐ。あ、すみません、はいはい。ちょっとまだ回りきれていないのですが、はいはいはい、はい。少し伸ばしていただいても大丈夫でしょうか？はい、ありがとうございます。あと、はい、あと10分ぐらいで大丈夫ですかね？はい、わ、はい、かりました。はい、あと10分。はい、すみません。はいはいはい。はい、戻れますか？あ、はい。じゃあ、どこ？はいはい。10分測って。どうしても一つの部屋にの人数が増えてしまう傾向がありますね。その分使われてない部屋がたくさんあります。あ、野中さん、こんにちは。野中さん、聞こえますか？すみません、遅くな、もう終わってます。いや、大丈夫ですよ。いやいや、終わってないです、終わってないです。じゃあね、人が少ないところにアサインしますから。あ、でも、ちょっとその前に共同ホストに今指定して。皆さん、今、あっちに、ブレイクアウトにいらっしゃるので。あ、はい、すみません。はい、いや、じゃあね、今、ルーム2が1人しかいないので、そこにアサインします。はい、どうぞ。はい、はい、ありがとうございます。はい、はい、はい、どうぞしまして。
どうしようかな。今のは何の音だ。あ、田中さん、はい、もう終わりました？田中さん、あ、ミュート外していいですかね。すいません。はいはい、ミュート外しました、外しました。はい、入ってしまったんです。あ、わかりました。じゃあね、もう一回ブレイクアウトの、同じところに戻れるみたいなので戻ってみてください。はい、ありがとうございます。はいはいはい。どのように。あ、じゃあね、じゃあ、大丈夫ですか。はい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 、よろしくお願いします。あ、じゃあこちらで移動します、ね。じゃあ一番少ないところに、お願いします。はいはい、2人のところが、あるので、じゃあ3人お願いします。はい。失礼します。はいはい。ありがとうございます。はいはい、はいはい、どういたしまして。はいはい。
ただいまブレイクアウトルームを消しましたが、これからすぐに戻ってこないと話が盛り上がっていたという感じでいいと思います。今日は結構盛り上がっていたみたいですね。よかったよかった。はい、お帰りなさいませ。はい、お帰りなさいませ。皆さんはルーム2にいたんですね。あ、もうみんな、どんどん帰ってくるところだ。はいはい。あ、花さんの赤ちゃん。かわいいですね、お嬢さん。はい。はい、まだもうちょっといるのかな。はい、もうこれで、あ、これで今、皆さん戻ってきました。はい。はい、皆さんお帰りなさいませ。はい、はい。どうでしょうか、スムーズに移動できました？大丈夫ですかね。あ、皆さん結構、はい、うなずいてらっしゃるんで、非常に楽しそうな表情なので、移動できた、できたんじゃないかと思います。はい。じゃあ、もう、全員の連絡先が分かったという人、ちょっと手を挙げてもらえますか？言いたくない人を除いて。あ、足りなかったか。やっぱ足りない。ちょっと時間が足りなかったんですね。ちょっと人数が多かったかもしれないですね。はい。はい。はい。じゃあ半分ぐらいは連絡先分かったっていう方いらっしゃいます。半分ぐらい。あ、そうですか。半分はもう大体皆さん言った。あ、はい。わかりました。ありがとうございます。はい。それでは、最後にですね、アンケートをちょっとお願いしたいので、チャットボックスに、ちょっと待ってください。チャットボックス。あ、ちょっとミュートするよ。中山さん、ミュートしました。はい。チャットボックスに、今、はい、アンケートを今、チャットボックスに、投稿しましたので、これにお答えいただければと思います。これ、後ほど、まあ、じゃあメールでも一応お送りさせていただきますね。はい。それから、あれ、私なんかしました。大丈夫ですか？あ、いや、大丈夫ですよ。カメラ、カメラ。あ、カメラね、今消えてるけど、いいのかな？はい。はい、はい、大丈夫です。はい、はい。あ、映った。あ、はい、はい、こんにちは。はいはい、ちょっとお父さんにのところがあるかな。はい。ですね、あとは、それとですね、もう一つ、ツイッターで、ブレイクアウトの大冒険というハッシュタグでもし、感想とか、投稿していただけたら大変ありがたいです。はい。あと、もう一つはちょっと宣伝なんですけど、3月の13日にですね、あ、12日だったかな、すみません。あ、そう、メールで送った、もう送ってあるか、はい、メールで送ってあります、ブレイクアウト。はい。ブレイクアウト、すみません、ブレイクアウトルームの、ブレイクアウトの大冒険のアンケートはメールでも送ってありました、すみません、はい、失礼しました。はい、でもう一つ、はい、ICT その先対談というのを、藤本薫さんとですね、僕と対談をするというのが、イベントがあります。でこれ、有料なんですけど、この、収益は全額がですね、NPO の YSC グローバルスクールに。寄付されることになっておりますので、もしご関心のある方はぜひご参加いただければと思います。はい、それではじゃあ今日はここまでになりますので、じゃあ一言だけなんか、今の気持ちを一行だけチャットボックスに書いていただければと思います。それで終了とさせてください。はい。じゃあもう皆さんのミュートも外しちゃいましょうか。はい。はい。はい、今皆さんのミュートも外しましたので、どんどん、あ、はい、今日は楽しかったです。ありがとうございました。はい、楽しかったです。はい、はい、楽しかった。はい、ありがとうございます。ズームの動きをつかめてきました。はい。お、いっぱい来た。いっぱい来た。それちょっともう読んでられないぐらいいっぱい来てます。はい。はい、わかりました。もうじゃあこんな感じですかね。はい、じゃあ本当に今日はもう皆さんどうもありがとうございました。もう一応これで、はい、はい、これで終了ですので、参加とも終了です。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。はい、皆さんよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。どうもよろしくお願いします。失礼します。失礼します。失礼します。かわいい。
移動できない。あ、中山さん。あ、久美子さん、久しぶり。久しぶり。なんかお子さんできててびっくり。あ、そうなんですよ。ちょっと SNS 疲れちゃってしばらくやめてて。はい、かわいい。その間に息子が生まれました。おめでとうございます。かわいい。だからちょっといろいろ制限が。いやいや、楽しい子育てを、はい、いろいろアップしてください。頑張りちょっと子育てネタはね、あんまり出してないんですけど。はい、あ、でも言葉の習得していく過程とかすっごい面白いですよ、ね。あ、面白いですね。なんか今日はあの口外音出してるなとか、その音出るんだとかね。奥まで出るねみたいな感じ。あの本当に初級と同じ間違いをしながら育っていくので、あ、そうなんですか。すごい面白いです。日本で育って日本の子でもこんな間違いするんだって。な、形容詞間違ってるなとか。本当に仲良しを寒いじゃないとか、あ、皆さんさようなら、ごめんなさい、ごめんなさい、ごめんなさい、お二人でゆっくり、村上さんもまだいらっしゃる、じゃあ去ります、はい、村上さんありがとうございました、ありがとうございました、楽しかったです、失礼します、失礼します、じゃあもうちょっと声閉じます、ありがとうございました、はい、失礼します、さよなら。